สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับはい、ということで今日は久しぶりの TKG クッキングということでですね、TKG クッキングの時間でございます。はい、はい、今日は何をするのかというと、はい、この前ですね YouTube ライブでやってる時にですね、パッドキーマオのなんか作り方を教えてほしいってで、結構僕らのなんか料理動画ちゃんと完成した試し少ないんですけど、はい、なんかね好評だったみたいで、また料理動画をやってほしいです。で、できればパッドキーマオっていう、はい、タイスパゲティですね。タイのスパゲティ、ハーブを使ったスパゲティですね。はい、っていうのを今日は作りたいと思います。よろしくお願いします。じゃあ早速なんですけれども、ゴッド君から食材の紹介をお願いします。はい、こちらは原材料ですね。人参、パプリカ、ニンニクです。ベビーコーン、生胡椒、ガパオの葉っぱです。で、唐辛子、これ僕が大好きな食べ物です。エビです。イカです。で、砂糖とタイの調味料、ナンプラー、オイスターソースです。スパゲッティも入れます。で、油です。はい、以上です。はい、ということで、これらを使ってやっていきたいんですけど、はい、タイのさオイスターソースと日本のオイスターソースって一緒なのかな。ちょっと違うかも。違う、日本のオイスターソースとは違う感じがする。最後なんだっけこれ。ソースホイナンロン。ソースホイナロンっていうらしいです。まあちょっとこの中で手に入れるのは日本だと難しいのはこのソースナロンと、あとは生胡椒って日本であんまり見ないかも。じゃあ早速調理スタート。はい、スタート。まずはパスタを入れます。6分茹でるって書いてあります。はい、はい、じゃあそれ通りに茹でていいのね。フライパンで茹でます。はい、これでね茹でると美味しくなるので、今回パスタはだいたい 200g ぐらいかな使います。じゃあこれをやってる間に何かやることある？唐辛子切るかな、はい、唐辛子とベビーコーンを切ります。人参も切ります。コーンは何本使ってるのそれ？コーンは3本、でも全部たくさん使ってるね。はい、こんな感じ。見えるかな。輪切り？どういう意味？輪っかに切る。丸に切る。パスタはいい感じ。今何分？あとね調べてないです。これできたら置いといていいの？そうですよね。はい。唐辛子切ります。唐辛子も同じ切り方？そう。同じ切り方です。ヘタを取って輪切りかな。尻尾も切って、尻尾って言わないけどまあいいでしょう。で辛いの嫌いな人はちょっと本数調整したりとか、中の種を取ると辛くなくなるかな。そうですね。これ全部入れるつもり？そう全部入れます。いや辛いって。辛いの？いや大丈夫だと思います。本当？俺食える？食えます。本当？パスタできそう。はい、できた。美味しそうだよ。パスタだけでも。じゃあ食べましょう。はい、いただきます。唐辛子お好き？大丈夫、きっと大丈夫。あと1本ね。はい。じゃあ今回は何本入れたの？全部。3本入れた？そう。それだけで辛さが感じます。はい。唐辛子はでもまあお好みの量でね大丈夫です。ゴッド君が作ってる横でタイのスノーワイルドローズビールですね。これ好き。そしたらでニンニク。はい、ニンニクも切ります。人参だよね。今持ってるやつ、人参。量とも1本足ります。でこうニンニク、ไม่ใช่人参。人参はタイ語ではキャロット。あ、
そのまま英語？そうですね。英語からそのままでいいです。キャロ。これさ、人参写真見ると茹でてる感じしない？いや、茹でてないかな。茹でますって書いてない。置き方遅いね。料理はできる？料理はできます。料理はできます。できます。丁寧にゆっくりと優しくお願いします。剥きます。料理はできます。じゃあ僕はその間にイカとかエビは洗う？そうですね。洗います。はい、じゃあ洗います。はい、お願いします。何匹10。 10ぐらい。うん。はい。すいません、ちょっと僕の顔がアップで申し訳ないです。エビ洗います。で、人参は半分だけ、1本の半分だけ使います。イカもちょっと今回買ったのはちょっと小ぶりのこういうイカなんですけど、6匹ぐらい入ってるので全部使っちゃいましょう。エビの背わたをプリンってね取りますよ。はい、これに下処理終了ということで、こんな感じで洗ってエビは背わた取りました。イカはここからね多分ボット先生が切ってくれると思います。なんか中までしっかり洗って骨取りました。で、ニンニクはなんかどうやら適当に切ってます。パプリカ。パプリカはなんか彩りのために入れるので、味っていうよりはね、そうですね。色のために入れます。いい感じじゃね？そうずっと気になってたんですけど、パッと炒めるでしょ。そう、炒め。で、僕よくキティに言われるの、キーマンを酔っ払いって言われるんだけど、それと同じパッとキーマン。そうですよね。酔っ払い炒めってこと？酔っ払いを炒めるの？そう、激辛い酔っ払い炒め。なんでそんな名前なの？酔っ払うぐらい辛さが感じる料理。お酒に酔ったみたいに辛さ感じるってそうこと？じゃあ辛さで酔っ払うぐらい。じゃあ本当は激辛料理なんだ。そう、激辛料理です。で、これはホーリーバジル、ガパオですね。ホーリーバジル。これも使いますね。これ生胡椒どうやって調理するの？生胡椒。日本で見ます？こういうの。これ豆を取ってるんじゃない？豆を取ってる。豆取ってく？で、写真見たら、そのまま入れるけど、マジル取ります。はい。バジルの葉っぱ。バジルの葉っぱ。出てたのと思うでしょ？違う。ちょっと見ててね。これは前にちょっとよかったらね動画見てください。ガパオを作ってる動画があるので、それでねこういうやり方してます。はい。バジルはどれぐらいいる？今この1株っていうの1葉っぱ1房使ったんですけど、これぐらいの量でいいと思います。じゃあ1房分ぐらいですね。はい。これでじゃあ材料は終わりました。準備終わりました。はい、準備終わり。ちょっとね1個気になってるのがパスタ放置しすぎ問題ね。これね、いよいよ炒めます。炒める前にイカさんは切らないおイカさん、おイカ様を入れますおイカ様とおイカ様、じゃあ切りましょう。はい、おエビ様。おエビ様、おエビ様は切りますか？おエビ様は尻尾を取るんですね。じゃあ尻尾は私めがはい、すいません。はい。前回ね、ほら動画でさ、ゴット君料理できるって言ってたじゃん。いや、それタイプオムレツ、カイチヤオとインスタントヌードル。ちょっと待って、じゃあゴット君も料理できないじゃん、それだとね。今回また料理できない人が集まった TKG クッキングでございますでイカはね、なんかこんな感じ、なんかちっちゃいイカなので輪切りにしてます。 OK。 はい、じゃあ今度こそできました。はい、ということで材料やっと完成です。見えるかな？はい、こんな感じですね。人参、これ絶対火通んないからね。大きい。心配はいと、なんかバジルとかね、いろいろあります。なんかタイっぽい匂いがする。はい、じゃあこれからいよいよ炒めていくわけですね。そうですね。はい、じゃあ砂糖とかナンプラーとか使ってやっていきましょう。はいはい、じゃあいよいよここから炒めていきます。油は大さじ2杯小さじ2杯の油入れます。で入れてから唐辛子とニンニク。ね、これさ、唐辛子気のせいかもしれないけど持ってるだけで辛い。
手に今来てる。あ、辛い。メチン、メチン。手が辛いです今。ね、ちょっと早くもういい？オッケオッケー。で、ー。香りがするまで。香りがするまで炒めます。あ、してる。香りがしてます。してきた。してきたオッケー。そしたら次は次は人参とベビーコーン入れます。はい、入れました。そしたらまた炒めます。ちょっと火が通ったら次はイカとイカとエビ入れます。エビ。辛い匂いがする。すごい辛い匂いする。あ、でもちょっとエビとかが入ったおかげで美味しそう美味しそう。辛くてしょうがない。ねえ、これ大丈夫？あー、マイク。ちょっと待って、息できないこれ。何？エビとかイカが火が通った感じで、次はナンプラー、砂糖とオイスターソースはい、入れ入れましょます。ナンプラーちっちゃいスプーン。う。砂糖小さじ2杯。2杯。次。ナンプラースプーン2杯です。でそして次はオイスターソースはい、オイスターソースです。スプーン2杯です。スプーン2杯です。なんかバタバタでタイのオイスターソースっぽい。硬い。オイスターソース。アロイなるほど。アロイそしたらパプリパカ、プリカ両方生胡椒。生胡椒。おお、5スターレストランガパはい、そカバの葉っぱしたらバジルの葉っぱ入れます。豆乳。もうすごいタイ料理っぽい。すごい具だくさんで美味しそう。オ新米大丈夫、楽しみに待ってる。が再メープはい、で最後にパスタ投入。ちょっと多すぎたね、パスタ。ちょっとね、パスタ多すぎた。なんか男の料理って感じだね。男の料理。ね、なんかお水入れるって言ってなかった？おお、忘れた。じゃあ水入れよう。ここで入れんの？今入れる。今でも大丈夫かな。どれぐらい？ちょっとちょっと。麺が多いですね。オイスターソース入れようかな。一杯だけ。はい。後から調味料を足すのはダメなパターン。出来上がりました。入れる？さらに。じゃあ飾り付けましょう。思ったよりちゃんとパッとキーマンじゃない？そうそう。はい、スパゲッティパッキモン完成しました。イエーイ。美味しそうですね。じゃあ早速実食タイム。はい、ということで完成しました。匂いはなんかね、どう？パッとキーマンだよね、ちゃんとね。パッとキモン。よし、じゃあ食べようか。いただきます。はい、いただきます。セブンよりも美味しいです。コンビニで売ってるパッとキーマンより辛っ。ね、海鮮も美味しいか。どう？アロイ。美味しいです。うまい。美味しいね。なんか辛さとナンプラーのちょっと塩気かな、がアクセントになってて美味しいね。はい、ということで、本日はリクエストのあったパッとキーマンをチャレンジしてみました。辛っということでね、もし気に入ってくれたらいいねとかね、コメントで何かいただければありがたいです。辛い、本当に辛い。唐辛子入れすぎ注意ですね、気をつけてください。はい、でよかったらチャンネル登録などよろしくお願いします。お願いします。はい、それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。美味しい。おいしい。バイバイ。